北小松駅は、かつて、滋賀県滋賀郡滋賀町大和北小松にあった、高和化鉄道の駅、当駅は1927年4月、高和化鉄道のお松駅から、北小松駅までの区間が開通したのに合わせて、開業した。同年12月には、北小松より先、大溝駅まで路線が延伸する。高和化鉄道は1969年10月31日を、 もって営業を終了し、当駅も翌11月1日に廃止された。北小松駅のホームは一面で、両側に線路が接する、島式ホーム。列車交換が可能な交換駅であり、日中は当駅で列車の行き違いが行われた。旅客と貨物の双方を取り扱うことができた一般駅で、駅には貨物側線も設けられていた。初期の年間乗降客数。 貨物取扱い量の状況は以下の通り、湖西線北小松駅から北を望むカーブしている道路が高和化鉄道の線路跡、山側には山桃の滝がある。かつては駅から滝までのおよそ1トルにわたって桜並木が続き、千本桜と称されていたが、湖西線の建設や農機具の通行の妨げになることなどを理由に多くが伐採され、失われた。 また1950年頃からは、水泳客が北小松に訪れるようになり、1962年には、地域住民によって、琵琶湖岸に、北小松水泳場が開かれている。駅のあった場所は、高和化鉄道の廃線後に開通した、湖西線の北小松駅の駅前広場にあたる。同駅の広い駅前広場は、高和化鉄道の駅があったことの名残である。その北側には、 高島町駅方面に向かって、カーブを描いて伸びていた高和化鉄道の線路跡が、築堤もそのままに残され、高和化鉄道が運行されていた頃の様子を色濃く、止めていたが、2003年に舗装され、道路に変わり、その後国道161号バイパスの工事のため、大半が取り壊された。その先、鎧岩井北の線路跡は、国道161号に転用されている。 高和歌、鉄道高和、か鉄道線大見舞子駅、北小松駅、高岐駅、ABCDEFG 高和歌鉄道の思い出、P80、ABC 寺田2010、P10、田中、歌斎藤1998、P394、高和歌鉄道の思い出、P124、ABCD マオ2008、PP3132、地方鉄道運輸開始、 官報1927年4月6日地方鉄道運輸開始。官報1927年12月24日。竹内1967。AB テラダ2010。P15。レール。P80。レール。P82。滋賀県統計前所長は6年版、滋賀県統計前所長は9年版、滋賀県統計前所長は10年版、 滋賀県統計前書昭和11年版 AB 校、若鉄道の思い出、P81、有りしのえ若鉄道、P17、AB 吉田1998、P192、寺田2010、PP2526、ありがとうございます。